セルボ、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体、コマルカダ・マリーニャ・オクシデンタルに属する。ガリシア統計局によれば、2011年の人口は4562人。住民故障は男女同系で、セルベンス。ガリシア語話者の自治体人口に占める割合は89.83%。セルボは、ルーゴ県の北部に位置し、 コマルカダ・マリーニャ・オクシュデンタルに属する。北はカンタブリア海に面し、東はブレイラとフォスと南はオバラ道路と西はショーベの各自治体と隣接する。自治体中心地区はセルボ教区のセルボ地区。セルボはビベイロ司法管轄区に属す。住民は6の教区の65の地区に居住する。自治体市長はガリシア国民党のアルフォンソ・ビジャーレスベルムです。 表議員は、ガリシア国民党、六、ガリシア社会党、四、ガリシア民族主義ブロック、一となっている。セルボは六の教区に分けられている。フトジは、自治体中心地区のある教区。ありがとうございます。